う誰かのくしゃみが聞こえたね。誰かのくしゃみが。じゃあ誰のくしゃみが聞こえたか見に行こうか。誰のくしゃみ、うわ暑くなってきたね。誰のくしゃみだったかな、かけちゃん。誰のくしゃみだったかな。あ、違うの。あ、おしっこして見られちゃったね。恥ずかしいね。口恥ずかしくて隅っこ通ってんの。どうしたの。お家帰んなくていいじゃん。あららら。おい、うりちゃんお家行っちゃった。おしっこしてるところ撮ったらお家行っちゃった。え、ココちゃんも行くの。ココちゃん外でなでなでするんじゃないのね。